3月15日水曜日11時になりました。インスタライブを始めさせていただきます。お店スタッフの山崎と吉田です。こんにちは。こんにちは。声届いてるか大丈夫か。あ、そう、そうね、そうですね。なんかちょっと声がいつもより届きづらいかもしれないですけど、はい、今日インスタライブ始めさせていただきます。すごい綺麗わですね。はい、企画展、新しい企画展が始まります。はい、玉木めぐみさん、はい、はい、の花夏展始まります。です。すごい桜もだいぶね、もう本当雪もすっかり溶けて春めいてきましたよね。元気にね、楽しい。雪もどんどんなくなってきて、なんかこういうね、明るい色もとかね、着てお出かけね、すごいしたくなってきますよね。はい、はい、で昨日ね、ディスプレイを、はい、したんですけれども、すごい一気に華やかな店内になりましたね。はい、ちょっとね、店内の様子もね、少しわーっと、わー、すごいですね。こんにちは、みくさん、こんにちは。こんなストールもね、いっぱい届いておりますし、お洋服なんて、わー、こんなね、手前がボトムスで、こちらワンピースとかもね、すごいいっぱい。カラフルですよね、春夏特にね、カラフルなのが多いんですよね。こういう感じで、わー、素敵。お洋服やら、ストールやら、小物系もね、たくさん並んで、今回これすごいですよね、この、あ、これね、今日はね、初日なんですけれど、あの西脇の玉木さんの工房から、そうなんですよ、ちょっとスタッフさんと一緒にインスタライブをしていきたいなと思っています。おはようございます。あ、すごい、あ、嬉しい、あ、お会いできて嬉しいです。嬉しい。ではですね、はい、ちょっと逆光かな。そうで、あ、ご、まずあれですね、自己紹介、はい、皆さんしていただいてもよろしいですか。はい、今回あのオリチーム3人はい、来てます。おはようございます。あ、オリチームの井上です。谷口刑事です。よろしくお願いします。今日はよろしくお願いします。ういういし、今回あのたくさん、はい、あのあ、たくさんアイテム送っていただいて、どうもありがとうございます。 ありがとうございます。はい、であの早速、新作中心にちょっとね、せっかくつないでるので解説いただければなと思ったんですけど、はい、はい、今ちょっとちらっとその吉田が着ているタウンのちょっとみんなに見てもらっていいですか。あー、かわいい。素敵ですよね、このタウンです。これな、はい、新作なのでちょっとあの玉木さんの方から、そうですね。あ、着てるのかな。そうですね、着てる。また色が違うと。ねえ、色が変わる。違いますね。はい。これはどういったワンピースなんですかね。どういったワンピース。あ、まあ、デザイナーによるとです。はい。あの生地、すごく可愛い生地がたくさんあるんですけど。はい。もうその生地をそのまま生かして。うん、本当にちょっと塩振って味付けするだけのようなデザインにしたいって、一旦丸々そのままワンピースにっていう由来でタン。ああ、一旦のタンなんですね。はい、そうなんです。一旦二旦のでタン。タン。で、玉木の生地をもうあんまりこなくそのまま。なので、すごいパターンが深くなんですよ。すごい。いや、そう。そのまま四角いのに、はい、ね、四角いのに着るとこう立体感があるというか。そうなんです。綺麗に落ちるワンピースで、すごい素敵。うん、あと身長とか体型を問わず
いろんな人に着ていただけるすごくこう玉木いいワンピースになってるなと思ってます。すごい素敵、可愛いですよね。なんかこうドレープ型ってすごい綺麗なんだけど、この首の周りが割とすっきりしてるので、はいはい、ルイで、あね、そう綺麗です。これデザインポイントみたいで、私のあんまりここの太い仕返しみたいなのが主張してないんですけど、いらっしゃる方はあの結構しっかり太い部位が入ってて、これ2パターンある。あー、なので2パターンあるんだ。これはあのデザインポイントって言ってました。じゃあそれもなんかね、ワンピースをいろいろ見ていただきながら、自分に合うやつ選んでいただけるっていうことですね。ここもポイントで見ていただけると嬉しいです。すごい。素敵です。で、またこう身長ね、高い方でも低い方でも、こんな方でもね、着て、綺麗に着ていただけるっていうのが嬉しいですね。はい、ちなみに私、身長146cm。だいぶ小柄な、すごい可愛い、似合ってる。うんうん、あ、結構、あ、でもすごい素敵だね、眺めだけどね、動くときにこうふわっと揺れる感じもいいですね、うん、春らしくて素敵で、多分これポケットがあってるんです。ポケットがあるんです。あ、ポッケね。ポケットが、ポッケ大事あります。そうなんです。大事。あ、いいです。使いやすいし、見た目もね、すごい素敵だっていう。はい。新作で、いろんな色、シエスタにも届いてます。はい。じゃ次にね、山崎さんが来てるんですけど、あ、スタッフさんも。目の顔です。目の顔ですね。男性が着てもすごいいいですね、はい、素敵です。これもこれワンサイズですもんね。ですよ、本来。はい、ワンサイズです。あ、ワンサイズで、はい、ワンサイズです。あ、さっきと逆、色が 逆転した。黄色とターコイズで布の方についても簡単にご紹介いただいてもいいですか。そうですね、この布羽が、これは山下さんがデザインした、はい、男性デザイナーがデザインしました。男性の方のデザインなんですね。男性もこうやって、これが、あの、今回自分が今着てるのが、ふわひらっていう生地なんですけども、さっき、はい、ウェアが、なし地生地で、これは2種類。あ、生地が2つあるってことですね、この形で。そうです、そういうことです。はい、全然具合方が変わるようになってます。はい、もしかしたら今着てらっしゃるのはなし地なんじゃないかなと思います。そうです、めっちゃいいです。いいですか、嬉しい。今年の新シャリシャリ、あ、そうなんですよ。シャリシャリで、生地が2種類あって、平織りの生地と、はい、今着ていただいてる、なし地織りの生地が2種類。ほどのタンのワンピースも2種類。あ、タンも2種類生地があるってことですね。はい。汗ばむ。いつもより、汗ばむ季節。汗ばむに、さらっと着ていただけて、うん、ぴったりです。確かに。はい。そうですね。すごい軽いですよね。あと落ち感がすごく綺麗なのと、落ち感、はい、ちょっと透けるというか、ちょっとマットな質感もすごい、ああ、生地によってマットな質感もまた違った感じで素敵ですね。はいはい、うんうん、これもポケもついてるし、そうですね、これ結構ロングタック、結構暑い時期でも本当にさらっと羽織りやすいような、あとはやっぱり暑い生地、室内とかでも、やっぱこう寒かったりとかする、で、時にもこうやっぱ羽織りやすい、
そうですね、冷房とかね、かかってるとこでもさらっと着れますもんね、はい、そうです。自分が今身長162センチですね。162センチ、はい。そう。これ竹感、はい、いつものなんか玉木さんのこういう羽織よりもちょっと気持ち短いのかなって今回感じたんですけど、いつものこういう羽織のアイテムより少し丈短いでしょうか。短いよりはなんか前後ろの差がある、うん、前後ろの差がある。ああ、なるほど。デザインポイント。あ、そうなんですね。前がちょっとだけ長くなってるんです。そうですね、うんうんうん、結構かわいい。うん、ね、で体の出方とかも素敵です。うんうん、あともう一つちょっとご紹介したい新作があるんですけど、ぜひぜひお願いします。今回オリチームさんなんですけど、ちょっと網の作品もせっかくなんでご紹介したいなと思って、はい、ぜひお願いします、はい、今こちらです。井上さんが着てる、はいはい、コットンニットカーディガン。コットンニットカーディガン、はい、はい、名前は何ですか。パーチです。パーチ、パーチ、あ、パーチ、シエスタにも届いてます。あ、はい、本当ですか。パーチのパーチはパッチワークのパーチです。パッチワークのパーチっていうところから来てるんですね。あ、かわいい。うんうん、結構ポップなカラーも展開してます、今年はいっぱい、うんうん、明るい色確かに多いですね。こういう切り替えがあるんですよ。パッチワークみたいな、うんうんうん、あ、本当だ、パッチワークみたいに見えますかね、ここちょっとね、切り替えが。あ、そうです、ここです、ここです。なんかそっか入ってるんだ。152センチ。あ、はい、うんうん、ちょっと短め丈だからなんか合わせやすいですよね。さっき着てたワンピースとかでも合わせやすかったりします、うん、ワンピースいいと思います。デニムとかに合わせても絶対可愛いと思う。ぴったり、ちょうどそうですね。今は今デニム逆さまです。逆さま、あ、かわいいやつだ。かわいいやつ。デニムにいいですね。今回デニムの新作もあるんですよ。あ、デニムの新作盛りだくさんで、そちらもぜひ、はい、こちらが新規なんですけども、よう見えるでしょうか。見ましたよ、服あるんですよ。服ここれ分かるかな、ここ、こう、くの字ですね。くそうなんですよ、これは折りながら組織の方向を逆にしてるっていう、すごい面白いのデニムなんですけども、今自分も実はククのデニムが入ってる、入ってるんですか。15回ぐらい洗った感じですね。15回ぐらい、やっぱ落ち感、模様がだんだん見えてくる感じになってくるのかしら。そうですね、困ったになってくる、ちょっと色落ちして青みが出て、あと履き心地が柔らかくなります。玉木さんのデニムって柔らかいっていうのがね、またね、いいんですよね。本当に柔らかいです、ここもすごい柔らかい。わかりますかね、この柔らかい感じ。うん、柔らかさ伝わります。伝わります。これも全型今回服作ってますので、うんうん、ぜひ、はい、そうですね。ククもシエスタにも結構たくさん着てますね。あ、本当ですか。あ、ありがとうございます。白い、ね、これあれ、可愛いんですよ。はい。あ、本当。あ、分かれそうの。いいですね。
履いてるけど、こうなんか模様が網模様が結構はっきり出るので、うん、すごくなんか、うん、なんていうんですかね。いつもよりあやっと目がしっかり見えますよね。立体感が出るんですか。はい、そう。あえてはっきりあの好きで。うんうん。肌触りが気持ちいいよね、うん、これ方向によってちょっとこの触りもちょっと違うんですよ、ね、そうそれも確かめていただけたらなと思います。わかる、変わってきますもんね。こことここ全然違うので、うん、これはね、ぜひ皆さん履いてみて触って確かめていただけたら、はい、うんうん、普段ケイジ君がデニムの定食を折ってくれてるんですけど、自分が折ってます。はい。あ、デニムを。はい。ありがとうございます。楽しく見てますよ。ただちょっと。よければ、せっかくなのでラボの様子をご紹介できたら。ぜひぜひラボの様子見せてください。わあ、すごい。ちょっと音がうるさい。ねー、見れて嬉しいです。あ、ポポが怖いです。あ、最近来てくれたこんな近くで、おばさんです。おばさんがいらっしゃるんですね。わ、すごい、おばさんでした。ねー、ね、お天気良さそうですね。あ、ここでこの食って機械が来た。実際に、うん、おー、本当に機械がたくさん。あー、そんなこんな感じで、あ、そうやって作るな。すごい、こんな感じで動かしております。ねー、すごい、ね、なかなかね、こういう光景、ね、見ることって少ないと思うので、うんうん、こういうとこで作られてるんですね。そうなんです。うん、あ、お店の様子も、あ、お店ですね。そう、最近、ね、階層広々とした空間に変わりました。あ、確かになんか雰囲気が違いますね。広くなった。ホールームっていう名前になりました。うん、あ、そうなんだ。全部を見ていきます。たくさんの、ね、お洋服一気に見られるっていう感じですね。あ、ありがとうございます。たくさん見せていただいて、そういうところでね、あの、実際に作ってね、お洋服できていくんだなっていうのをすごく感じられたので、今日はどうもありがとうございます。そしてあの、あ、お二人、中尾さんと井上さん、週末、18日と19日土曜日と日曜日、はいはい、来てくださるということで、お願いいたします。年に引き続きこの2人が前回もね、来てもらったので、きっとね、知ってるお客様も来て、会いに来てくれるんじゃないかなと思ってるので、ぜひ楽しみになってます。よろしくお願いします。はい、お店ですね、今日から始まりまして、お買い物でいただいた方に先着なんですけれども、マキさんの生地、ね、この歯切れセットをね、今回ご用意なさいました。おー、嬉しい、はい、これお買い物を20,000円以上をしてくださった方に、うん、はい、ご希望の方ですね、はい、歯切れセットを1つ、はい、いただきたいと思いますので、ちょっと、ね、数限られてるんですけれども、うんうん、気になる方ね、お店に選んでくださればね、すごいいっぱい入ってるので。そうなんですよね、すごいいろいろ作ったりしてもいいし、飾ったりとかね、額に入れて生地が一個一個違うのしても、なんか可愛いんじゃないかな。可愛いと思います。折りがやっぱりね、トマクさんの、うん、ね、素晴らしさ、美しさっていうのがね、分かったりするので、はい、プレゼントもご用意してます。はい、あとですね、お店であのやってるイベントなんですけれども、は
それだけたくさんの色あると何が自分に似合うのかなって分からなかったりするので、はい、重なるカラーですね、はい、させていただいてて、実際無料で直接自分のカラー見てもらうっていうことができるようになってます。でちょっと枠がね決まっているの で、 そうです、ね、そうもうちょっとだいぶ埋まってきちゃってて、日曜日は少しまだ余裕があるので気になるっていう方とかはね、ぜひお申し込みいただければなと思います。はい、ショールとかもねすごいいっぱい春らしいのがねたくさん届いているので、ね、ぜひぜひこういうねパーソナル診断っていうのも参考にしてみてほしいなと思います。はい、あとはオンラインショップでも、はい、玉木ひめさんのアイテムのご紹介をします。一部アイテムになるんですが、でもたくさんねご用意したので、ぜひね、結構お客様とかなかなかね、お店ちょっと行けないわっていう方にはご利用いただければなと思うんですけれど、こちらが17日の金曜日の12時から販売開始で、販売の前に商品をちょっとね取り扱うものを見ていただけるように、はい、はい、商品プレビューしますので、こちらも詳しくはまたご案内しますね。はい、またねオンラインだけにしかないアイテムとかですね、そう、色とか一点ずつ違うのでね、あったりするのでぜひぜひご覧ください。はい、はい、というわけで、ね、今日12時からいよいよ始まりますね。おー、はい、始まります。早く見てほしい、来ていただければなと思います。お天気もいいので、はい、お世話ごかけら見に来ていただけたら嬉しいです。それでは、本日もご視聴いただきありがとうございます。さよなら。